先日 GFX100S を持ってちょっと水族館に行ってきたので、その時何枚か写真を撮ったので、見ながら、1億画素の画角とか、あとどれぐらい寄れるかとか、あとは暗所での強さとか、中盤センサーの暗所での強さとかを、見ていきたいなと思います。はい、今表示している、画面はAdobe の Lightroom Classic です。ここに何枚か撮ってきた写真を入れているので、ここで見ながら話していきます。はい。でね、これ今1枚目に表示しているのは、これはクラゲですね。で、このクラゲがあるコーナーっていうのがあって、ここはもうほとんど周りが真っ暗で、クラゲの水槽がいくつもあって、そこだけ下からライトアップされてるような感じですね。あと天井に照明がちょっとあるみたいな感じで、基本的に真っ暗な場所です。でそこで、プログラムオートかな、モードは確かプログラムオートで撮りました。それをねちょっと見ていきたいと思います。でこれが1枚目なんですけど、どうしようかな。多分この辺にピントが合ってると思うんですけど、結構適当に撮っちゃったのでピントとかもしかしたらずれてるかもしれません。ちょっとこれ等倍にしてみますね。はい、ちょっとかなりねちょっとズームになるんですけど、ここ見るとこれぐらい寄ってる。これが等倍ですね。この画面でいうとこれ MacBook Air ですね。 M1MacBook Air です。で若干ちょっとそのペイントが合ってないんですが、これぐらい寄れるっていうのをちょっと見てもらえたらいいなと思います。はい、で撮影の情報を見ると ISO がこれで5000ですね。 45mm、 中盤センサーの 45mm なので、フルサイズですと 36mm ですね。F 値が4で、開放です。このレンズのでシャッタースピード35分の1です。これプログラムオートですね。で ISO5000 なんですけど、ちょっと寄ってみていろいろ見るんですけど、ほとんどね、このピントがずれてるのはちょっと申し訳ないんですが、ノイズらしいノイズっていうのがねほとんど見えないような、ここまでこの辺とかノイズなのかな、けど目立ったノイズっていうのがほとんどなくて、ピントさえ合えばかなりいい綺麗に映るんじゃないかなと思いますね。黒いところも全然見えないんですけどね。なのでほとんどね ISO5000 でも綺麗な気がします。で次これですね。この水槽が並んでるっていうのが、こういう水槽がいくつも並んでて、周りは真っ暗って感じですね。でこれは全体を撮った写真ですけど、これもちょっと寄ってみようかな。寄ってみます。これも等倍にするとこんな感じですね。でもうクラゲ一匹一匹が、よく見ると少しノイズがあるかなっていう感じ。ここまで寄るとノイズありますね。これはもう等倍よりももっと寄ってるのでしょうがないかもしれませんが、等倍だとこうですね。で黒いとこ見てもあんまりノイズは見えないと思います。これは ISO1 万ですね。さっきの倍って言っていいのか分かんないけど、 ISO1 万のシャッタースピードを35分の1です。さっきよりも ISO 上げてるので無理やりこう明るくしてると思うんですけど、それでも結構綺麗に映ってるんじゃないかなって思いますね。でこれも似たような感じですね。でこれは ISO4000 なので最初の写真に、大体同じぐらいですね。これも等倍にするとこれが、こんな感じですね。もうクラゲのなんかこの線なんだろうね、線みたいなのがまではっきり見えますね。ちょっと戻してみようかな。これ M1MacBook Air で見てるんですけど、これ JPEG を
読んでるんですが、JPEG の多分一番、エキストラファインみたいな感じの一番上の画質のもので撮ってるんですけど、だいたい50メガぐらいあります、1枚の写真が。はい、でローにすると200メガ超えるんですけど、でこれは JPEG で50メガぐらいのやつを見てるんですが、結構ねやっぱ M1MacBook Air でも結構もたつくというか、処理が重いなって感じですね。こうやってカクカクしてるじゃないですか。で2019年の末に買った、1年ちょっと前に買ったもう全部載せの iMac でもこれ見たんですけど、そっちの方が、重いですね。だから M1MacBook Air の方が処理はすごく快適です。一応これでも。はい。で、こんな感じで、ここもノイズは、ちょっと見てみようか。等倍にして、強いノイズ、この辺若干あるのかな。けどノイズと言われるようなノイズはあんまり見えませんね。これがクラゲの一番最後かな。でこれはね ISO が12800で、一応オートの ISO のオートで撮ってるんですけど、上限値を12800にしてるので、これが上限です。でシャッタースピード40分の1で 100mm で撮ってます。なのでこれは一番暗いところだったのかな、もしかすると。これも等倍にしますとこんな感じですね。これも若干もしかしたらピントが合ってないかもしれないですけど、綺麗に撮れてるような気がします。ノイズもほとんど気にならないような感じですけど、ここまで寄っちゃうとノイズらしいノイズ、これノイズかなみたいなのは分かるんですけど、弾いてみるとね全然違和感ないというか、気にならないですね。でこれがちょっと暗所での撮影、かなり暗いところでの撮影するとこんな感じですね。12800でも十分ノイズがひどいなみたいな感じはあんまり見られないなっていう風に感じました。じゃあ次にイルカのショーがあったので、イルカのショーも撮ってみました。ここはあんまり構えずに、普通に座って普通にパシャッと撮る感じでやってみました。でイルカなので結構スピードがあるので、連射をね使ってみてどれぐらい連射できるかなっていうのを試してみました。で初めにオートでクラゲから来たのでそのままオートで撮ってたんですけど、この場所って真ん中はねすごい明るいんですが、周りが意外と暗くて、オートで撮るとシャッタースピードがね結構遅く30分の1とか50分の1とかそれぐらいになっちゃってたんですよ。でそれで初めイルカを撮ってたんですけど、やっぱりイルカってスピードかなり速いので、そのシャッタースピードだとなかなか捉えられなくて、かなりねボケるというか残像が残ってたので途中から撮影のモードをシャッタースピード固定にして1000分の1とか2000分の1とか、大体それぐらいにして撮影してみました。でこれはもう初め撮ってちょっとダメだったのでシャッタースピード固定にして撮った写真ですね。なので少しISOが高いと思います。この写真はイルカをこう撮ってるんですけど、連写で撮ってますね。連写で撮っててISOが12800までも上限まで上がってますね。で 45mm で横構図で1000分の1のシャッタースピードで撮ってます。でこれもちょっと等倍してみます。で寄るともうこれぐらい近くに寄れますね、かなり。でこの後ろのこの白い部分とかなんですか、壁とかにやっぱノイズが若干目立ってくるので、この辺はシャッタースピードとか ISO とかのバランスと、あと編集でノイズを除去するとかすればいいんじゃないかなと思います。
1000分の1ぐらいになるともう水しぶきも結構普通に取れてるんじゃないかなと思いますね。はい。でこれは結構大きいイルカで、これとかどうだろう。これもちょっと寄ってみます。これももう当倍にしちゃうと、まあこの辺とか関係ないですけど、後ろの壁の、壁にあるディスプレイの文字まで見れますね。ドルフィンパフォーマンスの案内かな。でここに書いてあるのは多分、12時ヌーンかな。で2時 PM、4時 PM とか書いてあると思うので、パフォーマンスの時間帯を表示してるんですけども、ここまで見れちゃうと、これがここですね。ここがこれで等倍でさらに寄るとこんぐらい見えると。でこれで ISO12800 なので、そんなに暗くないところでしたらもっと鮮明に映るような気がします。はい。でね、シャッターを連写で撮ってたんですけど、富士フイルムの GFX100S の連写は確か1秒間に5枚が最高だと思います。はい。確かそういうふうに書いてありました。で、ソニーの α7S3 とか α7R4 とかは秒間10コマとかいけるので、連写のスピードはね、やっぱり全然そのソニーの方が速いと思います。で、秒間5コマでやってたんですけど、なんかね、その時々連写されなくなったりとか、初めパシャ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 ってなってるんですけど、ピントが合ってないのか何が悪いのかちょっとねわからないんですが、連写できなくなる時があって、一回押すとなんか次連写されないで少し経った後にもう一回シャッターが落ちるみたいないう状況があったので、なんかその連写が少し安定してないかなっていうのは少し思いましたね。その1億画素の写真を撮るので結構負荷が強いのかもしれないですけど、そこを少し感じました。はい。でこれは、45mm で大体撮ってたので、ちょっと次は少し寄った写真ですね。これは 73.5mm なので、何ミリぐらいだろう、50mm ぐらいかな、フルサイズですと。大体それぐらいです。でこれはイルカがジャンプして上のボールにタッチするみたいなシーンだと思うんですけど、やっぱ連写スピードがちょっとね、コマ数が少ないので、絶妙な鼻でタッチできるみたいなところはなかなか撮りにくいかなって感じですかね。これが一番近いですけど、ちょっと離れてますね。でこれとかかなり綺麗ですよね。これ小さいイルカで、こうやって、このイルカは 100mm ですよね。12800 ISO の 100mm なので 80mm ぐらいのフルサイズ 180mm ぐらいの画角で撮ってます。シャッタースピードは1250分の1です。 F は4ですね。で寄るとこんな感じですね。この間がねちょっと空いててタッチした瞬間ではないですが、かなり躍動感ある感じで撮れてる気がします。でボールのこの縫い目、糸じゃないや、ロープかな、ロープの縫い目までしっかりつりますね。これはもう等倍よりも寄ってるので、かなり画質が荒くなってますけど、そこまで撮れちゃうって感じですね。でこれも同じく 100mm で同じ条件ですね。 ISO12800 ですね。これは結構タッチできてるんじゃないかな。これはこれもちょっと1センチぐらいタッチできてないかもしれないけど、ほぼタッチした瞬間を撮れたというような感じですね。やっぱりその10コマ1秒5コマですと
なかなかこの瞬間を捉えるのは難しいかもしれません。そういうカメラじゃないと思うんですけどね。連写してスポーツカメラとはまた違うと思うので、そういうカメラじゃないのでしょうがないんですけど、もう少し速いカメラですと、連写が速いとこういうのに合ってるかもしれません。今回のレンズはフルサイズですと 80mm ぐらいまで寄れると思うんですけど、この GFX の 100S のねカメラですと1億画素あるので、あんまり構えずにとにかく大きく撮って、で帰ってからこうやって寄って切り取るみたいなことは十分ね可能だと思うので、広角のレンズでも気軽に撮って後から寄るっていうようなことをできると思います。 α7S3 とかですと、あれは動画機なので画素数がすごいね少ないので写真は撮れるんですけど、僕も結構高感度なので星とか撮ったりしますけど、やっぱりクロップ切り取りしちゃうとかなり画像がね劣化しちゃうので、なかなかそういう用途で使えないですよね。これですともうここもロープ見れますし、多分ソニーのα7S3 とかだと多分見れないですよね、これは。この辺のこの潰れてるのは多分 ISO が高いからなのかなって思います。なので明るいところで撮ればもっとね綺麗に撮れますし、そのまま寄って切り取って使えると思います。はい。なのでちょっとまとめますと、ノイズ耐性は強いっていいのかな、ノイズが出にくい ISO5000 とかですとほとんど出ないですし、12800とかでも十分使えるなと思いました。はい。それとやっぱ1億画素あるので、ある程度引いて撮っても切り取って使えるっていうのはやっぱさすが1億画素だなと思います。はい。やっぱりちょっと向かないかなって思うのは連写ですかね。連写は今回撮ってみて、1秒間に5コマなんですけど、イルカぐらいのスピードのものですと、なかなか撮りにくいというか決定的瞬間がなかなか撮れなかったかなって思いました。その途中で連写が止まった理由はまだわからないんですけど、熱を持ってたのか、それとも処理が追いついてないのか。ちなみにローと一緒に JPEG と一緒にローも撮ってます、今回は。でローも非圧縮圧縮せずに撮っていて、 JPEG も最高画質で撮っているので、その辺の読み込みでもたついてるのかもしれませんが、ちょっと原因は分かりません今のところ。ただ連写はそういうつもりで撮った方がいいかもしれないですね。ローをやめるとか、あとは JPEG の画質をね下げるとかすれば、もしかしたら安定的に撮れるかもしれません。はい。そんな感じですね。なので参考になったら嬉しいです。